お疲れ様です。会社ってここにある。会社このビルの39階。あ、違う。好大呀。对啊，好大。他叫托尼，我住2021年深圳特别篇的主人公，是一位被日企外派到深圳的打工人，但他的梦想是成为一名摄影师。多分日本人って中国に対してこういう自然な綺麗なところがあるって知らないじゃないですか。知らないね。自分がこういうとこ行って写真撮ってインスタとかツイッターに上げて少しでも、うん、なんかこう日本人の中国に対しての印象を変えられたらなみたいな、うん、そういうなんか願望はあるんです。当時的那集我住不仅播放量很高，也让很多观众都成为了托尼的粉丝，而那次拍摄也改变了托尼的人生。我一番あの上海をきれいに撮る人を目指したいです。はい。为了拍摄托尼的回访片，节目组近两年一直与托尼保持着联系。どうしよう。何に迷ってんの？日本に帰って、まあ悪くないかなって思ってるんですけど、もし竹内さんが今の僕の状況だったらどうするか。被我住改变人生的男人托尼，他这两年究竟经历了什么呢？现在是一个交通发达、人口流动激烈的时代，一个人为什么要生活在那块土地，一定有着很深层的理由。我是何之梦的柚子，今天我来到了上海。こんにちは、おはようございます。あ、お久しぶりです。久しぶりです。どうも。あ、元気そうで何より。元気です。どうもどうも。今回早速行きましょうか。このビル。このビルのこっち側。あ、めっちゃでかいですね。ここが、はい、僕が今勤めてる会社です。お邪魔します。まあ、本体がベクトルっていう会社で、はい、え？そうなんですか？え？まだ言ってなかった。びっくりした。出社何日目ですか？今日。先週の水曜日が初出社だから8日目ぐらい。8日目。あ、还没到10天。2021年托尼递交了辞呈，因此不得不回到日本。但几个月后，2022年2月，疫情仍然限制着跨国之间的出行。在这样的情况下，托尼居然回到了中国。据说做出这样一个决定，跟我住也有关系。今回もう一回中国戻ってきて、一番の感想って何？あ、やっと中国の写真撮れるっていう。あ、それかな。一番中国にいた方が自分が生かすことができる。また中国に行きますって、まあ、ウェイポートがツイッターでツイートした時に、はい、結構みんないいねくれて。あ、そうだ。嬉しかったのがコメントがお帰りって言ってくれるんですよ。ようこそじゃなくて、うんうんうん、帰る場所なんだ。そう、なんかやっぱ自分のいる場所、いるべき場所、中国なんじゃないかなっていう、うん、はい。え、もし、じゃあもしですけど、はい、コロナ終わって、はい、中国急にめちゃくちゃ人気が出て、はい、中国カメラマンがめちゃくちゃ増えたらどうします？いや、その時には、もうなんか自分がそのトップに立ってていたですね。あー、はい、先駆者になる。そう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 。回到中国後的陶尼更加明确了自己的目标。哇哇，見えてきた。あ、すごい。あ、すげえ、でかっ。こんな大きいんだ。めっちゃでかいやん、これ。すごい。僕もこんな大きいと思わなかった。ちょっと地面スレスレで撮ってどうなるか。リフレクションしてますね。してますね。あれ、まあ、面白い。いいんじゃないですかね。
托尼下班后的时间基本都用在了拍照这一件事上。他也会在自己运营的社交媒体账号中定期更新摄影作品。一番上海をきれいに撮る人を目指したいです。はい。それはすごいですね。この言葉がしびれる。托尼拍摄的中国风景照片还曾获过奖，但他最近对于留在中国发展这件事产生了动摇。おはようございます。お久しぶりです。お久しぶりです。お疲れ様でした。南京来たよ。寒いね、ちょっとやっぱ。そうですね。今回は。でも南京のやっぱ写真撮りに行きたくて、うん、竹内さんと会うと何があるんですか。いや今日はねちょっといろいろ人生について人生っていうか今後の、まあ、仕事とかこれから自分がどういう道に進んでいくかとかいろいろ聞けたらいいなと你好，你好，久しぶり。お久しぶりです。久しぶり、久しぶりです。変わってない。あんま変わってないですかね。変わってない。はい。你会讲中文了吗？啊。中文进步了吗？没有进步了。没有进步。你不是已经待了一年了吗？对，一年。一两年了吧？但是我的公司是日本公司，嗯，工作上基本说日语，所以中文没有进步。是吗？对。很少说中文是吧？老南京人亮叔今天的角色是司机兼导游。托尼は何が撮りたい？いや僕はもう中国の大自然撮りまくりたいです。お金と時間があれば、はい。もうそれが僕の。それ別にできるじゃん、やろうと思えば。いやできるっちゃできますけど。職業として行きたいの？職業としてそれができたら本当最高、自分の人生。だったら旅行会社入ればいいじゃん。旅行会社に入っても自分が取る時間ありますか？旅行のその何ルート、はいはい、自分が行って取ってでそれを商品化すればいい、うん、パンフレットちゃんと作んないといけないかな。旅行会社ね、曇りでしか撮らないカメラマンそうだ、天気がいい日に撮れば誰だって綺麗に撮れるもん、当たり前じゃん。もう俺は天気が悪い日にしか撮らないっていう、それどう？这个想法挺好。なんかそれ自分自身が撮ってて楽しくないのそうな、綺麗ですね。有蓝天。ちょっとカメラ出そう、ちょっとカメラ出そうってすごいうざとうざとうざとちょっと親をパイ。あでも綺麗、いいね。通出他的手机在拍，拍的什么样？我拍的肯定比他好。拿出来看看，拿出来看看。是吗？你这哦。啊，但不会是带有滤镜的手机。看一下，看一下。我拍的比他好。嗯，なんか確かにそっちの方が綺麗。いや。啊，可以对比。怎么样？好看吗？还行，不是特别好。正直。过分了。我觉得拍的挺好的。看一下，还有其他的吗？没有，就这个。我们也在找角度。我觉得这张还行，第一张离地面太远了。是吗？闹呗，批评你的摄影技术。没有，好好批评一下。我艳遇都下不上。非常好，这是我们喜欢中国的一个理由吧？是吧？嗯，这很随意，日本不可能。对，不太可能。突然路人看我的相机，然后批评我的技术，很有意思，这个特别喜欢。嗯，对。你有碰到过吗？在中国当然有。其实 Tony 不仅会拍风景照，还会拍一些美女系列的主题照片。眼看着快要输给亮叔，他准备在这里使出杀手锏。啊，你好，你好，你好，啊，请问一下，啊，定一下可以吗？啊，打扰你，我是来自日本的摄影师，我能不能给你拍几张？没有好，对。我是试一次，可以吗？动作已经没有表情了。一点点，一点点。男的，要男的。男的，你快点。男的，快点。男的，快点。
これはいいわ、ちょっと男出てきた、ちょっとビビったあの二人でいいんじゃないかな、而且好像没有男朋友。哇哇，你好，这位是达欧尼，我是来自日本的摄影师，我拍，能不能给你拍几张？我不上相。那你呢？我拍你几张可以吗？那这照片可以发给我们吗？啊，当然可以，当然，给你，给你。嗯，看这里，一二三，那里面啊，正面。对对对，里面呀，啊对。是一个脖子，脖子不是，不是是脖子，是可以发给我们吗？嗯，当然当然，发给你。谢谢。啊，我也谢谢，感谢，拜拜。摄影师好好。这个时候外国人的身份挺好用，对，给你面子嘛。是的，是的，是的。对，是的，是的。如果他是中国人的话，不一定这个效果。对，如果中文很好的话，可以一直聊天，有点可惜。对，太可惜了。我觉得你可以专门拍美女，中国全国的美女，天天拍，可以。这样的话，大家都会关注的，真的。发现了新的路，不要拍风光了。什么组？撮影するなんて言ってないけど。あ、そう。うん、友達来ますって言ってるだけ。今家には誰がいらっしゃるんですか。え、岳父岳母と孩子、我孩子。回来了，回来了。哎，你好，你好。我的日本朋友，他会讲，他会讲中文。哦。露露。这个吧，这个。家中常备。これは自由です。そういうこと。あ、これ、そう言っていいの。大家都知道。辛苦辛苦。あ、辛苦辛苦。なんでそんなかしこまってんの？いや、なんかやっぱ緊張しますね。竹内さんの家行ったら。悩んでることっていうか、なんかある。やっぱり今の自分の、まあすぐ中国で撮影の仕事をするのはちょっと難しいのかなと思ってて、まあ一旦日本に帰って、日本で仕事するのも、まあ悪くないかなって思ってるんですけど。そこは特にそのトニーとさマミちゃんの会はすごい再生回数高かったじゃん、結構、うん、それでなんか影響を受けたことある逆に。まずツイッターのフォロワーがすごく増えた、特に上海に住んでる日本人には自分の存在知っていただいて、あのトニーみたいな感じになる、挺好、だから結局もう中国にいないともう君の価値はないんだよ。そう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 、そういうことなんですよ。日本に帰ったらただのおじさんになるよ。そうなんですよ。だから帰れないよね。帰れないですね。なんなんだよ、どっちだったよ。もし竹内さんが今の僕の状況だったらどうするか。残るじゃん。残る。中国に残る。なんか自分の感覚だと、まあまだ日本の方が。こう仕事探しやすいのかなっていう感覚。俺はそう思わない。あ、そうですか。まあ正直俺そのトニーのそのツイッターとかで写真見てるけど、まあ普通だよ。正直。だけど今突出してるのは日本人だから、写真の仕事したい人いくらでもいるから。若い人、特に若い人。俺がラオバンだったら若い人と申し訳ないけど、レベルが同じぐらいだったら34のトニーと20歳、俺絶対こっち取る。やっぱり若い方が。まあ新しい技術とか吸収早そうだしみたいな。考えさせられた今日。亮叔是在亮叔立场，是年龄比较大，他会往这个方向去说嘛？什么呀？这个方向是哪个方向？就是你现在已经年龄挺大了，然后你现在的能力还没有突破，因为トニーさんまだ誰も持っていないし，因为什么都没有，所以就没必要去考。你有不要想太多的意思吗？对，如果你有必须想太多。如果你等一下到四十岁的话，真的太晚了。就赶紧干，这个我也失败再说嘛，是这样的。但这个是这样的，就道理大家都知道，因为你已经做到了，人就觉得不需要开口做，怎么样怎么样怎么样，不是那么难的事情。嗯，还没做过的人来讲的话，还是挺怕的，是吧？我给他压力了，是吧？对，嗯，太大了啊，そういうことか。对对，
是我们三个人的因为我能感觉到 Tony 的那个表情的变化就是慢慢的变得很凝重今話してもらってもっと迷ってきちゃったこれもアドバイスになるけど、うん、俺が思うのはやるべきことはその写真の技術もそうだけどそれ以上にやっぱ中国語の勉強とかもある、はい、中国語勉強してチャンスはもっと増える確実に、うん、何你们公司有没有就是中文比我好的人没有这个说明不了任何人他们公司一共就样本太小就十个人左右我见过那么多中文好外国人你绝对不是说的最好的、嗯、但是你是这么大年纪开始学的人里面说的最好的这个确实很厉害覚悟じゃないやっぱり、嗯、覚悟が強いもう俺はここ中国でやっていくっつって日本のものを全部捨ててきたから、嗯、ちょっとそこは本当頑張ります、嗯、又看到了坚定的眼神可以的眼神又光了住在这里的理由是什么？又来了。でもそこは変わってん。やっぱ中国の美しい写真を撮ってみんなに見せたい。そこは変わってないですね。そこは変わってない。それはいいです。素晴らしい。乾杯しましょう。乾杯しましょう。ありがとうございます。お疲れ様です。なんもないです、まだ。ずる賢いこと。なんか問題ある。俺の考え方ちょっと問題ある。え、これ奥さんなの？これ。あ、奥さん、奥さん、奥さんです。あ、お父さんと娘と孫だと思った。フィニッシャー二十歳や。そう。いいな。如果我跟老婆离婚的话，我一辈子不想结婚。嗯。太累了。就说那个我不累。